こんにちは。くもはクッキーありがとう。かんさんありがとう。こんにちは。やば、目が。ロキチさん、クッキーありがとう。来てくれてありがとう。今日の服かわいい。え、めっちゃ部屋着だった。ションちゃんありがとう。ももちゃん、クッキーありがとう。しまやちさんありがとう。スケイモンさん、バラありがとう。今日は最終日です。くらみちゃんの方ありがとう。かわさんありがとう。きのこかパパさんありがとう。部屋着でもかわいい。見て、いつも見るやつ。これ出た。これケーキのやつ。間違えた。こんにちは、こんにちは。もうどっちでもいいねん。こんにちはでもおはようでも。山勝さん、クッキーありがとう。なんか画面が暗いのでちょっと画面を明るくする作業に入らなければいけない。明るくなってくださいねっていう。よし、画面が明るくなった。見やすくなりました。これで画面が。なんか今日目がつり上がってるみたい。ちょっと目つき悪い人みたいになってる。こんにちは。しまねこストーリーさんありがとう。こんにちは。今スタートしました。いつもありがとう。つなさんありがとう。こんにちは。リングライト演出だったね。はい、そうです。あ、フォローありがとう。わーちゃんありがとう。まえちゃんありがとう。なんか今日ちょっとさ、目つき悪くない？いつもに比べたら。気のせい？私だけ？ちょっとなんか、ちょっとなんか猫目みたいな感じになってるんだけど、私だけか。釣り上がってるよね、ちょっと。どういうこと？いつもと同じですか、皆さんから見たら。私が感じるだけかな。まえちゃんありがとう。誰なん？ゆうなんだよ。もうスクショ大好きじゃん。スクショしていいよ。気のせい？怒ってない、怒ってない。え、でもなんか昨日ぐらいからちょっと機嫌悪い。なんか昨日の夜ぐらいからちょっと機嫌悪いんですよ。なんか珍しいことに。なんかわかんないけど。ヤマピーさん、クッキーありがとう。まえちゃんありがとう。そんなことない？じゃあよかった。
やった嬉しい言葉ですね。ウェズツヨ。アミタさんクッキーありがとう。目つき大丈夫？あ、本当？じゃあよかった。若干上がってる。よく見えないの近く。って言っても15分前からぐらいから準備を始め、寝起きバレた？安部さんクッキーありがとう。たくさんありがとう。何か悪いことしてたらすいません。いや、ファンの方じゃないですよ。ルームに見に来てくださってる方じゃなくて、なんかそう、昨日も、昨日ひーちゃんと話してたんだけど、機嫌が悪かったですね私の。機嫌を良くするためにプロポーズは結婚して、機嫌悪い時に投げたらもっと断られるでしょ。本当に無理。本当に無理。ありがとうビンゴさんクッキーありがとう。機嫌悪い時にプロポーズは一番やめた方がいいですよ。ズナさんイコールさんありがとうございます。ヤジウマさんクッキーありがとう。反抗期？反抗期じゃないよ。反抗期じゃないけど、ちょっと機嫌が悪かった昨日は。昨日のお菓子はクッキーちゃんにあげた。いや、焦げてたからあげてないよ。ちゃんと成功したやつをプレゼントしたいと思います。機嫌直してもらいたいな。いや本当にそう、機嫌直します。 TM さん千万両ありがとう。ラップーさんクッキーたくさんありがとう。 TM さんハートありがとう。これなんていうポーズか知ってる？みんなよくみんなやってるけど、ハートの中に入ったよっていうポーズです。え、合ってるよねこのポーズ。ちょっと調べてみるね。ハートの中に入ったよっていうポーズなんですよ。多分ね。ハートの中に入ったよポーズでした。なんとかハートとかじゃなくて、そうなんだよ。ゆうなんでも機嫌悪い時あるんだ。はい、そうですね。なんかでも全然大丈夫。 TikTok にある。あるね。思春期って何？思春期ってなんだ。配信見に来てくれてありがとう。ハートに挟まれたんゆうなん。いやもう全部何つけたらいいわけじゃないから。あ、ルダハートだ。すごい、私より知ってるやん。ルダハート、いやすごい、ルダハートっていうらしい。ごめん、ハートの中に入ったよポーズだと思ってた。どっちでも言えるよ。初訪問ありがとうございます。嬉しい。初訪問いつも来てくださる方もほんまに嬉しいです。カレーはなん？違うなん？違うシーン。いやそれはクロちゃんですよ。今日の昼何食べたらいいな。うん、何食べて、じゃあ何ツイートして。みんなポストだった、間違えた。みんな何を食べましょう今日のお昼は。何とかでも想像売ってるの見たことないんだけど、なかなか売ってないよね。ションちゃん大好き、ありがとう。ハートだ、ありがとうションちゃん。まえちゃんありがとう。きのこがパパさんたくさんありがとう。そうです、今日はイベント最終日です。ぜひキラキラ星ありがとうございます。今日の夜何時に配信しようかなっていうのが昨日ぐらいからの悩みですね私の。はじめまして、かわいい。本当に嬉しい、ありがとう。めっちゃ嬉しい。本通りの
に何のカレー屋さんある？そうなの？見たことないかも。じゃあ何を食べたよ言うなんって言ってポストしようかな今度。ちょっと調べてみよう。なんかさ、言うなんだからさちょっと待ってなんか何好きな人みたいになってるけど大丈夫？今日中に言うなんでもから抜け出せるでしょうか？抜け出さないでいいよ、私が埋めるから。そのまま埋めてやる抜け出す前に埋めちゃうんだから。なん食べやすくなりました。岡山にインド料理、インド料理ね。なんか私のお母さんがなんかそういう南系のカレーが食べたいって言ってた。イングリッシュマンさん、クッキーありがとう。そうですね、最終日の時間決まってるんですよ。こんにちは。なんか喋ろうとした、あ、思い出した、ハンドクリームを塗ろうと思ったんだった。ちょっと皆さん見てください、これ。これお友達にもらったんですけど、なんと普通のただのハンドクリームではなくて、私の誕生日がオーガストセブン。オーガストって皆さん何月か分かりますか？オーガストセブンって書いてあって、私の誕生日のハンドクリームなんですよ。本当に素晴らしいですね、センスが。でこれは何年前、2年前ぐらいかな、もらったんですけど、使えてないですね、もったいなくて山口さん、クッキーありがとう。わーちゃんありがとう。ゆうだん、今日は何あり？何？あ、何だけにねいい匂いがしますよ、このハンドクリーム。そう、8月、オーガストセブン。お母様何でも質問してくださいね。岡山の倉敷のインド料理を教えますよ。だってお母さん見てる？見てないよって言ってる。ちゃんとクリームがいい匂いがする。冬は必須ですからね。でもこれこれプレゼントしてもらったぶりに使った、もったいなくてですね。おひれなんかわいい、本当に思ってる。ちゃんと思ってから口に出してねフ誕生日って言われたから8月だから、オーガストですよ。ジャニュアリー、フェブアリー、マーチ、セフテンバー、フィフティンバーみたいなセフテンバー、あ、ノーメンバー、マーチみたいな、オーガスト、ちょっとわかんない。ジャニュアリー、フェブアリー、マーチ、セフテンバー、なんだっけノーメンバーだ。ちょっと難しい。でも英語で月とか使わないから。8月7日は花の日なので思いやすい。それな、私さ8月7日生まれなのにさ、花って名前じゃないんだけどでもさ、8月7日生まれでさ、花って名前の人多そう。前から思ったんだけど、ゆうなんの配信、このたんの配信に、ニアジョイさんの天野このあさん、めっちゃ大好きですよ。嬉しい。なんかちゃんも、富田奈々香さん、7月17日、ああ確かに、奈々香さんだから安部さんありがとう、 TM さんありがとう。テストじゃなくてよかったね。いや本当にそう。でも中学校とかさ、高校のテストめっちゃ出てたけどね、日付とか、サンデー、マンデー、チューズデー、ウェンズデーみたいな。嬉しい。幕張のツーショット、もう少し申し込もうかな。ダジャレですか？もう少し申し込もうかなダジャレですか？面白いですね。待ってますよ皆さん。はい、ぜひツーショット楽しいから来て、みんな。
20歳の誕生日は生まれた年のワインをもらえたらいいな。あー、あるんだ、なんかこういう、なんかでもさ、これあれ1個らしい、なんか全部に全部これ柄が違うって言われた、もらった人に。京都のお土産かな、めっちゃなんか京都っぽい。僕の誕生日はメイです。何月だよ、5月とか。メイってこと4月とか。4月1日はなんていう。ジャニュアリー、フェブラリー、フェス、マーチ。コアラのマーチってどういうこと。え、コアラのマーチってどういうこと。ちょうどあるんだけど、なんでマーチなんだろう。でもこれマーチくんっていうらしい。これちょっとリアルだった、こっちね。これマーチくんっていうらしいよ、ほら。のぎんさんありがとう、むさしさんありがとう。毎月英語で記載するから使う。え、すごい。え、なんかさ、私思い、いいこと思いついちゃった。あのメールのさ、メールとかでさ、月始めはさ英語でさ、その月の単語を1月とかだったらジャニュアリーって送ろうかな。そしたら私もさ、英語のお勉強になりそうじゃない。あ、キラキラありがとうございます。キラキラ星嬉しい。ユニバースさん、アキオさんありがとう。コスプレ配信、コスプレ持ってないかな、制服ぐらいならあるけど、あと天使のコスプレぐらいしかない。まだ怒ってる。いや、怒ってない。3人レースやめてほしい。なんだ3人レースって。ちょっと待って、何コアラの、いや、マーチ、ジャニュアリー、フェブアリーで合ってる。マーチ、セプテンバー、あ、セプテンバーでしょ。4月は、なんでコアラ3月のマーチ、コアラの3月ってこと。コアラの3月ってこと？どういうことこれ？なんでなんだろう？え、ちょっと調べよう。エイプリルフール。あ、ああ、思い出した。エイプリルフールか。エイプル。ああ、そうだ、言うわ。エイプリルフールだわ。確かに。今、記憶がよみがえってる。ねえ、4月。あ、そういうこと？あのマッチは音楽ってことか。なるほどね。こっちのマーチか。え、ちょっと待って、面白い。コアラの音楽ってことか。確かにマーチっぽいわ。マーチくん、カルシウムたっぷりらしい。スーくん、山口さんありがとう。日産マーチという車もまた、なんか聞いたことあるかも。あ、サラピさんはそれ英語表記。え、そうなんだ。なんかパクったみたいになっちゃうね、そしたら。ちょっとさ、日付とかさ、でも月始めはさ英語でちょっと送るっていうのもやりたいね。間違った連、3連、何、あ、月英語ってこと。エイプリルフール4月、エイプルでした。セプテンバー9月。もうちょっと英語苦手だからやめてください。私が言い始めたんだけどね。313ハートありがとう。コアラの抹茶食べたくなった。いちご味が好きだよ。いちごは野菜なの知ってた。いや、それな、絶対野菜じゃないでしょ、あれフルーツだから。絶対フルーツだから。でもなんかあれでしょ、メロンもあれだろ、あの野菜でしょ。なんか言うよね、スイカ野菜だとか。木から生えるやつが果物で、下から生えてくるやつが野菜らしいってことは思う。いちごはおやつに入りますかっていうやつですよ。
心配になってきました。お話し会で会話成り立つか少し不安ですが、嬉しい、来てくれたらありがとう。ゆうなん賢いからすぐに覚えると思います。英語が一番苦手なんですよ。天使はどこへ。え、前さ、サッチーたちとカラオケ行った時に天使はどこへ歌っててめっちゃ良かった。サッチー歌上手ですよ。売り系うーたん、クッキーありがとう、嬉しい。あ、そういえば2月28日僕太公演の、僕の太陽公演の当選通知が来ました。嬉しい、来てくれてありがとう。いつも皆さんも待ってます、僕の太陽公演。まださ、僕の太陽公演でさ、髪の毛のさ、おろし姿、おろしはやったことないんだよね。いつもなんかハーフアップとかツインとかさやっているので、ちょっと悩み中だけど、ちょっと髪の毛長すぎてさ、ちょっと迷う。豊中のひなさん、クッキーありがとうおやつは入りません、フルーツですので。14日まで連続配信するの、え、できればやりたいと思ってる。クッキーの、クッキー女王を目指したいから、クッキー1位目指したいから。天使は言うな、いや全然違うから、合ってないからリンゴさん、ユニバーさん、キノコパパさん、ひなたさん、ありがとう。ハッシーさん、ありがとう。あ、当選しました、嬉しい、来てくれて。あ、でも当選したけど予定はまだわからないもんね。体調に気をつけてください皆さん。これからランチだよ、カニクリームコロッケ食べたよ。え、それ絶対私にさ、私に自慢するために食べてるでしょ、カニクリームコロッケ。私が好きなの知ってて、うん、いいですね。私の親もさ、カニクリームコロッケと、カニクリームコロッケの定食みたいなのを食べた時に送られてきた。え、なんかリコチさんのサインも一緒に送られてきた。親からリコチさんのサインがあったみたいで、それで写真送ってきて、カニクリームコロッケとエビフライとハンバーグの定食のお店、瀬戸チャレって書いてあって、すごくない？リコチさんのサインがあって送られてきました。え、ちょっとメールで送ろうかな、その写真。そう、送られてきました。ワールさん、ありがとう。11日東京公演当選しましたかな、当落かな。星ってことは何？じゃがりこは野菜ですか？いや、はい、いや野菜ですかね、まあ、確かに四捨五入したら、じゃあポテトチップスも野菜になるじゃん。もうこのまま毎日配信続けるんでしょ。でもなんかここまで続いてたらさ、途切れしたくなくなっちゃうよね。音が音がやばい。そう、瀬戸チャレのところだった。どこのお店かな。でも岡山、岡山、お母呼びしてんだ。いや言ってないよ、お母、お母とは呼ばない、お母さん、お父さん。そう、カニクリームコロッケ好きだよ。なんかスーパーとかに売ってたら買いたくなる。コロッケ類が好き。こんにちは、ランチ行ってきます、ありがとう。 ありがとう来てくれて落選は星になる？なんでだよ、なんでだよポテトチップスはね、塩分高いので野菜とは言えません。これよく見たらハートがあるんですよ。皆さんありがとうっていうことですか、これは。こんにちは、安部さん、ありがとう。ママパパとは呼んでなく、え、呼んだことないママパパは呼んだことないね面知ね、星でもなんかたまに読める伏せ字はある。毎日配信続けちゃいな、ここは中国じゃないですよ。毎日配信とかで地味にファン増やしたら明るい未来になりますね。ですよね、私もそれ思います。なんか配信し始めたらフォロワーさんも伸びて嬉しいです。
ありがとう。モテクイーン1位狙うなら夜長めに毎日配信。ちょっと14日までは私は毎日配信頑張ろうと思ってる。かわいい、ありがとう。ありがとう来てくれて。あ、ちょっともうそろそろ30分になるので、30分になったら壇上を読みたいと思いますので、皆さん来てくれてありがとうみたいなことをやってますね。いつまで息が続くかっていうやつ。中国じゃないけど中国地方ってね。あ、確かうまいね。確かに中国地方ですからね。岡山も広島も。そういえばあと11人で2222です。待って、キリが良すぎる。ちょっとこの配信ではいかないかな。ちょっとでもさ、次の配信は最終枠だからさ、そんなスクショしてる暇ないかもしれない。今じゃあちょっとみんな、あの2222にして。あと11人この配信で増えたらスクショができる、この配信中に。テスさんありがとう。エビ飯やカニクリームコロッケのカニとか小さい、わかる。 もはや見えないしね。そう、今日はイベント最終日なんですけど、クッキーのモテクイーンは14日までなので、そこまで頑張りたいと思うね。毎日配信してる先輩方本当にすごい。夜のカラオケ配信ね、ちょっとセットリスト考えてこなきゃ。何歌おう何歌おうってやってたら時間もったいないもんね。学生名は22時以降できないからね。クッキーはチャンスです。初の、確かに私が STU に加入してから初めてさ、配信7日連続超えするかも。にゃーぴーさんありがとう。こんにちは、エロ。クッキータワー、ナナシさんありがとう。クッキータワー、ちょっとさ、でもさ、なんかクッキータワーってさ、ちょっとさ、なんか投げてくださってる方多分今までいらっしゃると思うんですけど、カウントできてなくて。クッキータワーありがとう。ナナシさんたくさんありがとう、嬉しい。佐藤さんありがとう。あ、そっか、じゃあ今日イベント中に配信見れるのは今日で今の配信で最後ってこと。ありがとうみんな、嬉しい。中国自動車道のことをチャイナと呼ぶ方もいますね。ちょっと初めて聞いたよ。ありがとうタワー、ありがとう、嬉しい。ナギンさんありがとう。ヤスベイさん、きなかパパさん、たくさんありがとう。2211は職場の新車のナンバーです。いや言うな言うな、絶対言うな。絶対に言うな。私は読んだのあれだけどさ、言ったら、でも言ってもいいと思うけど、じゃあその番号でスクショしといて、あ、車のナンバーだって思って。ありがとう、ずっとクッキーが降り続けてる。傘差しちゃおうかなって。ありがとう、たくさん。あ、ユーナだけに何回言われたことか、それは。ありがとう。でさ、こうやってやってるけどさ、ここにクッキーが溜まっていったら面白いのにね、こうやってやって手の中に溶け込んでるわ。ありがとう。クッキーになったりしそう、この手が。ありがとう、たくさん。フォローありがとうございます。ね、クッキー食べたくなっちゃう。あ、一応30分ですね。そうですね、35分ぐらいになったら読もうかしら。ありがとう、たくさん。ゆうなん来てくれてありがとう。空からクッキーが降ってきたらどうするか。
どうしようかな。空からクッキーが降ってきたらなんかボールとかに行ってこうやって取ってお家に帰って食べようかな。でもさ、降る雪が全部ってやつあるじゃん、メルティーキッスならいいのにねってやつそれ迷惑だよねって言ってマジレスしてる人がいて面白かった。降る雪が全部クッキーだったらいいのにねってなってるから今ありがとう、たくさん。部屋がクッキーまみれになりそう。そう、もうみんな見えてないと思うけども、この辺全部クッキー溜まっていってるから、ありがとう。そういうのは嘘なんだけどね。伊藤博さん、七瀬さんとキノコがパパさん、たくさんありがとう。そう、メルティーキッス美味しいです。マカハリのツーショット面白かった。嬉しい、皆さんお話し会めっちゃ待ってます、ありがとうございます。こんにちは。子供の頃お菓子の家に住みたいとか思って住んでみたかったりしませんでしたか。はい、住んでみたかったですね。ね、めっちゃ憧れだったかも。お菓子の家作りたい。3期でお菓子の家を作ってみたっていうのやりたいけど費用がやばそう。長い終わりました、懐かしいイベントです。ありがとう、七瀬さん、気になあのクッキータワーありがとう、嬉しい、ありがとう。クッキータワーずっとクッキー振ってた、今も振り続けて、ありがとう。スーくん、ありがとう。お菓子の家って雨降ったら終わりそう。え、確かに。でも夏の方が終わりそう、雨とかいうより溶ける方がね。クッキーとはありがとう。初代モテになったらご褒美出るの。え、モテクイーンになったら私専用、私だけのアバターがもらえて、ショールームのあの画像プロフィールがあの今のリコチさんみたいな感じで、ダルマ王みたいな感じになるみたい。初代モテクイーンみたいな感じ多分出ると思う、調べたら。ありがとう、キノコかパパさんもたくさんありがとう。え、お菓子の家作りに乃木坂に46時間テレビやって、ちょっと待って、知らなかったかも。また見てみたいな。ちょっと待ってね、何が待ってねですか。イコールさん、クッキーありがとう。これキノコかパパさんもタワーですか。もはや もはやもしかしてありがとう、クッキー。山口さん、ありがとう。工藤莉子さんのところかの手動飛び飛びサービス。手動ってことはさ、自動じゃないやん自動じゃないってことやん。自動かと思ったよ。自動配信飛び飛びサービスじゃなかった、手動だったわ。ありがとう、来てくれて嬉しい。ね、自力で配信で飛んできてくださった、ありがとうございます。初訪問ありがとうございます。近いから下がりますね。ちょっと待って、ありがとう、キノコがパパさん、やばい、今すごかった何が起きた。大好き、ありがとう、大好きタワーだこれは。キノコかパパさん、ありがとう、嬉しい、またお礼します、ありがとう。嬉しい、ちょっと久しぶりのなんか
このランクアップの感じ。嬉しい、ありがとう。勉強しなさいサムさん、ありがとう。サウンドサムさん、猫、嬉しい嬉しい。ツッコミ鋭い。なんか言ったっけ、もう忘れちゃった。何言ったっけ。殿様ドラゴンさん、クッキーありがとう。最終枠は8時までなので6時か6時半から配信します。また配信時間でお知らせします。6時か6時半。イコールさん、チョコありがとう。キノコパパさんは毎日タワー、え、あるよね、やっぱり、ありがとう。でも今のはなんか目に見えてタワーだったからスクショしました。ありがとう、たくさん、もうほんまにいつもランクアップありがとう。ゆうなちゃんオンラインお話し会ないんやけど、なぜ。嘘、何の話、どういうこと、どういうこと、オンライン話し会ないってどういうこと、みんな教えて。冗談で言ってるってこと。この方はイコルさん、クッキーありがとう。ね、すごい取り戻せて嬉しい、ありがとうございます。みんな気にしとくっていいので、ありがとう。あつしさんありがとう。ゆうなに夢中、リア中に夢中じゃなくて、ありがとう。チョコありがとう。ゆうなのオンラインお話し会ないでどういうこと、ちょっとそれだけ教えてください。ちょっと冗談で言ってた、今完売ってことではなくて、どういう意味だったんだろう。昨日作った炭じゃないよ、クッキーなんだけど。やすべえさんありがとう。あー、そういうことか。平成天狗さん、クッキーありがとう。撮ってないってこと。あー、そういうことか。申し込みしようとすると名前がない。どういうこと、どういうこと、ミス、どういうこと、ちょっとどういうこと、もうどういうこと、どういうこと。申し込みしようとするとユナの名前が出てこないってこと、キャラアニさんからってこと。ちょっと待って、みんなそれだけさ、ちょっとあの調べてから配信終わるね、これ。3期トップだね、素晴らしい、本当にありがとうございます。皆さんのおかげです、本当にありがとう。ちょっと待って、キャラアニ STU 完売、本当に言ってる、いつのやつだろう。話し会はこちら出てくる、なんでだろう、なんでその方のは出てこないわけ。はい、了解しました。え、皆さんお話し会待ってます。え、でもさ、新しいさフォームになってるよね。申し込めるって言ってるじゃん、嘘ついてる、嘘ついてるやん。3期生、え、めっちゃこれ申し込みやすくなってる。検索、はい、出てきますので、はい、皆さんそのホームのまま申し込みしてくださると嬉しいですっていう。え、待って、こういう作戦だった、もともと、もともとさ、そこのフォームまでさ飛ばしてさ、申し込みさせようっていう、させようっていう、何、ドッキリグランプリみたいな、そういう仕組み、そういう方法待ってます、そのまま申し込み。3期生で2人だけ頑張らせて、本当にありがとうございます。お話が嬉しい、来てくださって、ゆうなに夢中ありがとう。名前出てくるらしいです、そのまま申し込んでください。じゃあありがとうね、作詞だ、作詞すぎる。しんいちさんありがとう。世間は明日から3連休ですね。お、みんな明日のために頑張るんだ、私も頑張るんだ。何の音ですか今、変な音がしましたよ。じゃあちょっと終わりたいと思います。皆さんありがとう、来てくれてありがとう。あ、リアルお話し会に3月20日待ってますね。え、完売に近づくとありがとうございます。じゃあ13位から読みます。
まえちゃんありがとう。13位まえちゃん。12位 TM さんありがとうございます。11位くもはありがとうございます。10位イコルさんありがとうございます。9位ビンゴさんありがとうございます。8位のぎんさんありがとうございます。7位おっさんずサムさんありがとうございます。6位うーたんありがとうございます。5位しょんちゃんありがとうございます。4位やすべえさんありがとうございます。3位ユニバースさんありがとうございます。2位ななしさんありがとうございます。そして1位はルルルルルルルダンキノコがパパさんでした。ありがとう、ありがたわ。キノコがパパさんとななしさん、また夜でお会いしましょう。皆さん腰を痛めて昨日から5連休、ちょっと本当に本当に無事にしてください。ほんまに夜配信は6時か6時半から始めたいと思います。ありがとう、バイバーイ、来てくれてありがとう。